測定不能になった。ほら。測定できてないです。いやいや、もう十分じゃないですか。反応しないんだ。もう A 賞じゃないですか。もう一発だけ超抑えて振ってるやつ。伝説作る。今ちょっとドラコンの方が伝説作りますね。やっぱ機械が俺についてこれた。俺のスピードについてくるの 5G 通信だけだから。ちょっとゆっくり振ったらいいんじゃない？来年から面白くなるんじゃないの？何かを起こしますね。おお、来た。ありがとうございます。キャリーやば。うい。